トラニーをね、破っているんですよ。そういった意味でですね、因縁の弟が敵討ちだと。そうですね、因縁の一騎打ちということになっているわけです。ムアンスレンとこれね、やっぱり態度悪ですからね、キックでは名門ですからね。そうですね、ちょっと会長の園さんが亡くなってですね、我々にとっては寂しい気もするんですけどもね、それでもやはり次々といい選手を世に送っております。やはり何点ですか、会長の教えってものが今の選手に、世代の選手にぐーっと受け継いでいられるということなんですよね。さあサーマートどんな試合を見せてくれますか。前蹴りから試合は始まりました。得意の左のパンチから早くもローキックです。力強い攻撃ですね。思い切りあるですね。それでその後もね、智子の手を抜いてますね。気を抜いておりませんね。世界を制した左のストレートが今なりました。あれですか、この選手パンチに自信があるんですかね。自信ありますね。わざとあれですね、自信で打ってるって感じですね、これ。なるほどね。果たしてこれに対して名門ムースリンジムが送り出したダンポン選手がどう反撃しますか。赤トランクスがサーマートです。いい感じしてますね、この赤の選手は。やはりパンチが素直に出てますね。しかもすかさず左のミドルキック、軽くパンパンと出して相手が打ってくるのを待って、その足を捕まえてすかさず反撃して、今変わりましたけど、返されましたけどね。最もこのサーマート選手なんですがね、世界のベルトをですね、国際式のベルトを奪われて、一時は嫌気をさしたんですがね、いろいろトラブルがありまして、暴力沙汰とか、しかしまたその国際式に復帰するような話も出てますね。やはりこのパンチは捨てがたいですよね。だいぶしかしあれですよ、もう頭から飲んじゃってますよ、これ。頭から飲んじゃってますよ。なるほどね。パンチだけでなく蹴りもね、相当強烈に出してますよね。仮にこの試合何本が勝ちますと番狂わしということになります。予想は圧倒的にサーマートが有利です。アッパーの2連発です。サーマート早くも肘も出ました。肘もさすがに至近距離から鋭いですね。1ラウンドが終わりました。激しい睨み合いです。会場はどっと沸きました。メインイベントサーマートの試合にお客は寄っております。解説は新格闘術総帥黒崎健二師範です。両選手とも朝の計量では1パウンドオーバーしましてね、40分後にやっとパスしたという極めて苦労しました。
ぱうまいですよね、馬の出し方なんかね。足でパンチがやはりショートですね。勘がいいですよこれ。サーマートは現在ムイタイでもナンバーワンの選手と言われています。足で行くのか手で行くのかなんかね、相手のシャトラ戦うちにさっと出ますよね。なるほどね。ムイタイナンバーワンの技をじっくりと見ていただきたいと思います。プレイしたい。南本は膝切りでサーマートを崩そうとしています。やはりあれでしょうね、青のですね南本選手も打ち合いに入るとこれはやばいということで、膝に持ち込もうとしてますね。そうですね。やっぱりね間を取ってやったんじゃね、どうしてもこれはね問題じゃないですよね。勘の良さ、目の良さ。しかしね、さすがサーマートなんですよね。相手のねこのね、攻撃を受けても下がっていかないんですよね。勘がいいからね、普通の選手なら下がるところをね、相手の出ばないね。今ちょっと下がりました。また捕まりましたね。これで青の選手はポイントを稼げがないわけですよ、他にすればね。膝切りの状態に入っています。ロープギアのもみ合いです。やはりね、この組まれるとね、サーマートこれあれですね、苦手なんですね。苦手なんですよね、組まれると。サーマートは片方はね、片方はそれを組みついてクルンチに持ってってね、いやでもこの体勢に持っていかなきゃ自分の技が出ないわけですよ。なるほどね。膝上げて。これ2ラウンドが終わりました。3ラウンドに入りますが、この辺から勝負が激しくなります。どうぞリングから目を離さないでじっくりとムイタイの妙技を観戦していただきたいと思います。さあ3ラウンドです。ジュニアフライから始まりまして4階級を制覇した赤トランクスのサーマートと名門ムスリムが送り出した南本選手の対戦です。南本選手はしきりに膝にサーマートを誘っております。これポイントにおいてはね、サーマートがね不利ですよね。やはりパンチというのはどうしても採点がですね、辛くなりますからね。肘を合わせましたね、今右の肘打ち。肘が入りましたね、やはりね。前の肘だと思うんですけどね、簡単に合わせた肘。やっぱりマッチメイクがね。その後にね、また下から突き上げるような肘はしっかりしてますよ、このマッチメイクも。なりましたね。ドクターがチェックして OK と大丈夫ということで試合が再開されております。果たして流血の南本がどう反撃するでしょうか。サーマートが一気に勝負に出るか。やはり現在のムイタイナンバーワンと言われております。サーマートの技が光っています。青の選手はね、もう押しがないです。なるほどね。切られたということでだいぶね印象的にねマイナスになっておりますからね。そうです。サーマートのパンチの連打です。サーマートのパンチの連打で再度ドクターチェックです。あるいは低 KO の可能性もあります。やっぱりうまいですよ。すかさずにね傷口をねバンバン打つとやっぱり勝ちましたね。サーマートの勝ちです。
必殺の引き打ちが決まりまして TKO です。あっけない幕切れですが、どうですか先生、試合を振り返って。やっぱりね、いい感じしてますよこれ、しきりにね